僕の名前は勇気、35歳、都内で税理士をしています。僕には2年付き合っている7個下の彼女がいたのですが、先日プロポーズし、今年結婚する予定でした。結婚の話で盛り上がっていた僕らだったのですが、彼女は結婚前に念願の海外旅行がしたいと懇願し、アメリカに一人旅に出かけました。しかし、帰国後から少し様子がおかしいのです。お疲れ。結婚式場そろそろ決めたいよな。近々ブライダルフェア行かないか？そうだね。でも、やっぱり結婚式しなくていいかも。え？あんなにやりたいって言ってたのに？よくよく考えたら別に興味ないなって。そうなのか。うちの両親も楽しみにしてるんだけど、みゆきが結婚式やりたくないなんて聞いたら驚くぞ。なんか気が変わっちゃって、それよりお金貯めたいんだよね。そっか。ちょっと残念だけど、まあ仕方ないな。新婚旅行はどうする？ああ、新婚旅行もしなくていいや。え？フランスのベルサイユ宮殿に一度は行ってみたいってあんなに騒いでたじゃん。まあ今じゃなくても行けるし。そっか。まあ近場の温泉でも行こうよ。うん、わかった。で、お金貯めるって何のために？いや、まあ将来のために。人生何があるかわからないじゃん。それはそうだけど、なんか楽しみが減っちゃってちょっと寂しいような。ごめんね、私意外と慎重派で。でもさ、腑に落ちないことがあるんだけど。何？俺との旅行は行かないのに、自分の一人旅のお金は惜しまないって、その違いは何？え？何？文句？結婚するからって私に一人の時間も与えてくれないわけ？勇気、そんな束縛するタイプだっけ？いや、そういうことを言いたいんでなく。じゃあ何？夫婦の旅行は年老いても行けるけど、一人でアクティブに行く旅はいつ行けなくなるかわからないでしょ？私を理解してくれてると思ってたのに。いや、理解はしてるけど、まあとりあえず今は節約したいってことね。そういうこと。でも勇気と結婚したいってちゃんと思ってるから安心して。わかった、また連絡する。彼女の気の変わりっぷりと身勝手さに少し不信感を覚えましたが、元から気分屋なところがあるため、その時僕はあまり気にせずにいました。しかし後日彼女から来た LINE で、僕は彼女の何かがおかしいことに気づき始めたのです。あのさ、新婚旅行行かないって言ってたけど、やっぱり行きたいな。え？つい最近まで新婚旅行は行かないって言ってたじゃん。急に心変わりしてどうした？よくよく考えたら、二人の思い出として行った方がいいかなって思って。新婚の時期は一生に一度だしね。ああ、そう。まあ、俺は嬉しいけど。で、フランスに行きたいんだっけ？いや、アメリカのロスに行きたいな。え？ロスって、こないだ一人旅で行ってたじゃん。また行きたいの？うん、とってもよかったから。今度は勇気と行きたいな。そっか、俺はロスでも大丈夫だよ。よかった。それで、一つお願いがあるんだけど。私、あっちの友達の家に行きたいから、何日かそこに泊まってもいい？え？まあいいけど、どれくらい？まあ一週間行くとしたら、その半分くらいかな。え？半分も？一泊じゃダメなの？新婚旅行だぞ。その間、俺は一人？まあ、そういうことになるね。大事な友達だからさ。っていうか、ロスに友達なんかいたっけ？一人旅した時にできた親友。そうなんだ。でも、新婚旅行で半分も一緒にいられないのはちょっと微妙だから考えとくわ。ケチだな。なんか最近価値観が合わなさそうだな、俺ら。え？そう？ちゃんと結婚してくれるよね。うん、まあ。とりあえずまあ、新婚旅行については考え直させてくれ。わかった。みゆきが何を考えているのかさっぱりわからないままでしたが、いつか分かり合えるだろうと思って、俺は変わらず彼女に会っていました。しかし、会うたび彼女はどこか上の空で不信感が募り、ある日僕はいけないと思いつつ、彼女が寝ている間にスマホを覗いてしまいました。すると、衝撃の LINE 内容が。次はいつアメリカに来てくれるの？
近々行こうと思ってたんだけど、彼氏が新婚旅行中はずっと一緒にいたいとか言って揉めちゃって、今どう説得しようか考え中。さすがに新婚旅行の半分いないのはやばかったかな。ケチだな、お前の彼氏。ねえ。早く会いたいよ。一人旅して秋広に出会えて本当によかった。あの夜のバーで知り合ったのは運命だね。本当だな。そっちは奥さんにはバレてない？大丈夫大丈夫。奥さんアメリカ人だし、この LINE 見たとしても何のこっちゃわからないから。そっかそっか。ああ、婚約する前に秋広に出会えてたらな。あんなつまんない男と婚約しなかったのに。俺も先にみゆきと出会えてたら結婚なんかしなかったよ。タイミングって大事だね。でもさ、みゆきも籍入れてお互い既婚者になってもいつか結ばれることを願って頑張ろうな。それまで旦那の金でアメリカに来てくれ。うん、私の彼さ、税理士でまあまあ稼ぎいいし、私も専業主婦になるから適当に一人旅するとか理由つけてそっち遊びに行くわ。秋広も日本に帰ってくる予定ないの？ LINE だけじゃ寂しい。仕事で年に4回くらいは帰るよ。その時は絶対にお前に会うから。うるさい嫁はついてこれないし。やったー、嬉しい。お互いバカで鈍感なパートナー持ちでよかったよね。ほんとほんと。まあ私は今お金のためにも適当に結婚して何年かしたら適当に別れるから、旦那の貯金持ち逃げして、結婚式もバカバカしくてやりたくなくなったから自分の貯金も節約できたし。はは、悪い女。まあ好きじゃなくなった相手との結婚式なんかつまんねえだけだよな。とりあえずまたすぐに電話するね。わかった、愛してるよ。私も愛してる。なんということでしょう。彼女は一人旅の旅先で男を作り浮気をしていたのです。しかも相手は既婚者だから、帰国後から様子がおかしくなったのだと疑惑は確信に変わりました。お金のために俺と結婚するのかと怒りに震えていると彼女から LINE が来ました。お疲れ、新婚旅行のこと考え直してくれた？うん、好きなだけ会えば、お友達と。いいの？やっぱり優しいね。さすがユキ。まあ俺は行かないけど。え？どういうこと？新婚旅行でしょ？あ、友達じゃないか。現地で会うのって運命の相手の明宏くんだっけ？二人で落ち合うの邪魔しちゃ悪いから俺は遠慮するわ。え？なんでそれを？さあな。まあ俺を舐めんなよってこと。ごめん、ほんの出来心だったの。出来心？旅先って気が大きくなるって言うじゃん。まあ、ノリだよ、ノリ。ノリか。そうそう、結婚前の悪ガキっていうか、そういうのあるじゃん。本当に愛してるのは勇気だけだから。オッケー、わかった。え？俺もノリで、お前との結婚やめまーす。ちょっと待ってよ、嘘でしょ？ノリなら許してくれるんでしょ？だから結婚やめまーす。結婚する前に気づいてよかったよ。お願い許して。親にも会社にも行っちゃったし、今更婚約破棄なんてみっともなくてできないよ。はあ？じゃあ婚約してる身で旅行先で浮気するのはみっともなくないわけ？矛盾しすぎだな。ごめんなさい、もうしないから。俺は楽しみにしてたんだよ、結婚式も新婚旅行も。だけどそれをコケにされて裏切られた。もうしないからの一言で許せるわけないだろ。じゃあ婚約中だし、それなりの対応は取らせてもらうから。え？ちょっと待って！俺は彼女を速攻ブロック。婚約中に浮気をされた慰謝料を請求し、見事に勝訴しました。その後の彼女の行方は詳しくはわかりませんが、共通の知人からの噂によると、秋広との不倫もバレ、そちらでも奥さんに裁判を起こされているそうです。僕は、その後新たな彼女もでき、今は幸せな同棲生活を送っています。一人旅もいいですが、旅先でハメを外しすぎる女性には、要注意ですね。ご視聴ありがとうございました。
動画の評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。